会場にお越しの皆様、そして動画をご覧の皆様、こんにちは。本日のイベントの司会を務める京都精華大学国際漫画研究センターのユースギョンと申します。どうぞよろしくお願いいたします。本日のイベントは現在京都国際漫画ミュージアムで開催中の展覧会、竹宮恵子監修原画だ出展展示シリーズもう一つの原画の出展作家の一人である飛鳥幸子先生と、原画ダッシュプロジェクトの監修者竹宮恵子先生をお招きしたオンライントークショーです。オンライン開催ですが、関西圏における緊急事態宣言が解除されたことで、私が参加している漫画ミュージアムの会場でも配信の様子をご覧いただけるようになりました。せっかくの機会なので、イベントの後半で会場の皆様からも質問をお受けしたいと思っております。そしてイベント終了後、14時からは出演者のお二人のサイン本販売も予定されており、こちらの会場で購入のための整理券をお配りいたしますので、よろしくお願いいたします。オンライン配信を行うっていうことを考えて、アクリルパーテーションを設置した状態で、私はマスクを外して参加しております。ご了承ください。では、お待たせいたしました。それでは先生方をご紹介いたします。飛鳥先生と竹宮先生です。イベントをご覧になっているファンの方々へのご挨拶をお願いいたします。飛鳥先生からお願いいたします。よろしくお願いいたします。なんか声が裏返ってるかも。 いや、綺麗に聞こえています。ありがとうございます。では、竹宮先生お願いします。皆さんのお姿が見えないのがちょっと残念ですけれども、今日はよろしくお願いいたします。竹宮です。はい、よろしくお願いいたします。本日は、ちょっと拍手の、音が聞こえているかもしれません。本日はご出演いただきありがとうございます。本来ならお二人には京都に来ていただきたいと思っておりましたが、コロナの影響でですね、リモートご出演をいただきました。では、先生方にお話しいただく前に、私の方からお二人のプロフィールを簡単にご紹介いたします。飛鳥幸子先生は高校2年生の時、100人目のボーイフレンドで、第4回講談社少年少女漫画賞を佳作入選し、1966年同作品が、週刊少女フレンドに掲載されてデビューされました。怪盗コウモリ男爵、白い荷犬、フレデリカの朝などの作品を発表して、時代に先駆けたウィットに富んだスタイルが読者の熱い支持を受けました。その後、少女漫画雑誌や学年誌での活躍を経て、1980年代からはイラストレーターとしてもご活躍をされています。竹宮恵子先生は1967年に、コム月齢、新人賞佳作入選を経て、翌年、週刊マーガレット増刊掲載のリンゴの罪で本格デビューされました。花の24年組の一人として新世代の少女漫画をリードし、風と木の歌、寺へなどの作品で多くのファンを魅了させました。2000年からは教育者としても活躍され、京都精華大学の学長を歴任し、現在は日本漫画学会会長と京都精華大学国際漫画研究センターの顧問を務められています。では、ここからは少し画面を共有して皆さんに説明をしていきたいと思います。原画だ出展の殿堂イベントということで、簡単に、すいません、はい、簡単に原画だ出の説明もしたいと思います。原画ダッシュというものはですね、退色など劣化しやすいデリケートな漫画原稿の保存と公開を両立させるために制作されている複製原画のことです。普通の複製原画でしたら、傷や汚れなどは消されることが多いんですが、原画ダッシュは傷や汚れもそのままに原画の状態をアーカイブするという理念のもとに作られています。原画と比べても全く見分けがつかないほどの精度を持っています。竹宮恵子先生が発案されて、現在は京都精華大学国際漫画研究センターと共同で研究を進めている。本プロジェクトは2021年、今年ですね、20周年を迎えました。で、こちらの、原画ダッシュ展、もう一つの、原画展なんですけれども、現在京都国際漫画ミュージアムで開催されています。飛鳥先生に加えて、東浦光雄先生、そして笹谷七重子先生、忠津陽子先生、そして、監修者の竹宮恵子先生の原画を
含むあの作品が展示されています。はい、でここからの先生方への質問にあの移っていきたいと思うんですけれども、まず飛鳥先生にあのお聞きしたいと思います。あの展覧会 の、 あの、まあ、話が来たところでですね、あのどのようにあの考えられたか。それですか。あの本当のこと言うと飛鳥先生あの猫をあのいっぱい飼っていらっしゃってあの乱入するされることをすごく心配されてたんですけど、こちらからぜひ乱入するようにお願いしますとお願いしています。あの見事に乱入していただきました。あのですね、私ね、はい、本当のこと言うと自分の集客能力に不安があって、はい、大丈夫かいと思いました。ご心配はあります。それがでもあの最初先生があの持たれた印象っていうことなんですね。ちなみにあの会場にまだお越しあのいただけてない方もいらっしゃると思うので、展示会場を少しお見せすると、まあ、こういったあの会場になっていまして、そうですよね。はい、ただ先生のコーナーがあって。あの10で見たいとこ行ってましたよね。そうですね。あの、まあ、今回はビデオとかはあの配信しませんが、もしあのおき、まあ、気になる方は、漫画ミュージアムの YouTube にアップされているあの忠津先生と竹宮先生の、対談の映像にあの少しあの全体の様子が動画でもご覧いただけるようになっていますので、ね、配信しました。あ、先生もあの見ていただいたんですね。ありがとうございます。ちゃんとしっかり見させていただきました。はい、あのそれで見ていただいて、またあのご感想はいかがでしょうか。いい世の中になりますね。あの引きこもりだからあの外出たくないとか言ったんですよね、私。はい、だから良かったです。ありがとうございます。はい、あの竹宮先生にもちょっとあのお聞きしたいと思うんですけれども、あの、まあ、竹宮先生の方であの次原画ダッシュにする作品を選ばれるあの、まあ、ことが多いんですけれども、あの飛鳥先生の原画ダッシュを制作することに、まあ、考えられた理由について教えていただきたいと思います。そうですね、あのなかなか飛鳥先生の作品っていうのがもうあの見ることができなくなっている、私のもうほとんど本屋さんには置いてない状態なので、そういう意味では本当にあの私自身がファンだった飛鳥先生、ありがとうございます。ぜひもうさせていただきたいと思っていました。なんか行きたくないとか言ってごめんなさ い、 もう本当にあの私が読んできた人たちをあの上げていきたいと思っているんですね。で、まあ、私自身がアクセスできる人があのどれくらいいるかっていう問題もあるんですけど、あの飛鳥先生は当然私の漫画誌の中で必要な方なので、はい、ありがとうございます。光栄です。いえいえ、とんでもない。だからぜひ見ると思ってたんです。バカなこと言わなきゃよかったと思う。はい、そしてあの実際原画ダッシュをあの制作するときに、まあ、色確認などをあの竹宮先生が行われたわけなんですけれども、飛鳥先生の原画ダッシュを作るときにあの気づかれたことはありますか。そうですね、私あの飛鳥先生の作品を初めて東京出て行って編集部の中で見せていただいたんですよ、はい、それであのっていうのかな、うん、線の質っていうのが本当に個人個人違うんだっていうことを他の先生の作品も一緒に見せていただいたん でその時に飛鳥先生の線ってすごく繊細な細い線なんだけれども、あのクリアで綺麗なんですよね。でそれをすごく意識したのを覚えています。あ、そうなんですか、はい、ありがとうございます。本当にみんな違うんだなと思ったっていうことと、あの細くてこんなに綺麗な線、竹宮先生忘れないんだなと思って。先生の絵も素敵ですよ、本当に。いやいや、私乱暴なんですよ、本当に。あ、でもなんかと、うん、感心しました。いや、とんでもございません。本当にね、荒っぽいのでかすれたり普通にするので。あ、私もデジタルになっちゃったからちょっと違うかもしれない。あ、はい、デジタルになったらね少し違いますよね。そうですね、はい、デジタルにはデジタルの特徴ありますよね。
そうですね、あ、鉛筆のように描けるっていうところが、ね、ペンタッチがちょっと違うんですよね。はい、だからあの G ペンのようなラインっていうのを出すのが逆に言うとあの大変難しいですよね。らしくするのが大変で。こっち違う感じなんですね。はい、うん、あ、すいません、話脱線しちゃう。とんでもないです。はい、で今回 の、 あの展覧会ではあの、まあグッズも制作しておりまして、あの、今ご覧いただいているポストカードだったり、またあのカレンダーにもあの挑戦しました。でちょうど1月のコウモリ男爵がこういうふうにあの書かれているんですけど、はい、あのすごくこう皆さんから反応、あの反響もよくて、あのあのもうありがとうございますの一言です。こちらこそ全然グッズなんかになったことなかったんで、ちょっと嬉しかったです。あ、どうも。逆にあの最初そういうあの形にさせていただくことができて、あのこちらが光栄です。すごい、はい、あのショップでこういうふうにあの販売されていて、はい、はい、また色が華やかなので本当にそうですね、はいはい、そしてあの、はい、漫画ミュージアムのカフェではですね、この、 あの形で原画ダッシュのラテアートも販売されていて、あの各先生 の、 あの、まあ、イラストが描かれたものが、まあ、飲めるわけなんですけど、なかなかもったいなくて飲めないっていう方もいらっしゃるんですが、はい、こうかっこいいコウモリ男爵が描かれた、はい、ラテもあります、はい、やっぱり手ぶしょうだとダメですね、ちゃんと京都行かないぜひぜひ来ていって、はい、いただきたかった。今コロナのせいもありますけど、ね、うん、はい、まあ、もしちょっとこう状況が劇的に良くなって来ていただけるようになるかもしれないという期待はまだあの捨てていませんので、はい、まだもう少しね時間はあります。そうですよね、はい、はい、であの こちらのラテアートなんですけれども、実は、まあ、ご存知の方もいらっしゃるかもしれませんが、2019年にあの開催された竹宮先生 の、 あの展覧会の時もあのこういった形と同じようなあのラテアートがだあの出されていました。はい、この時初めてだったんです。そうですね、はい、ラテアートの機械そのものがあの日本には2台しかないって、はい、その時言われてびっくりしたんですけど、はい、作った方も見に来られたりしてました。そうですね、はい、あ、これ機械で作れちゃう。そうです、本当に一瞬でできるんです、はい、素晴らしい、はい、これもしあの実際書いたりしてあの人が作ってたら多分もう一日いっぱいできるかできないかぐらいだと思う。まあ、あの泡の上に印刷するようなもん。あ、そういうことなんですね。はい、あのコーヒーの粉であの印刷しているそうです。キラエとか。はい、であの先ほどあの、まあ、先生方のお話を聞いていてあの気づいたのが、滝宮先生の方からあの飛鳥先生のファンです。で飛鳥先生 も、 あのもうずっとあの気になっていましたみたいなことをおっしゃってたんですが、実は2人 の、 あの大谷の意外な接点っていうのがありまして、怪盗コウモリ男爵 の、 あの新章刊から出ている、はい、1979年の本なんですけど、はい、もう表紙に解説滝宮恵子と書かれてる、ね、そんなの書かれてるんですか。はい、であの後ろの方てしまうほど昔です、はいはい、で あのあ、ごめんなさい、はい、であのなっていて、まあ、ここにもですね、実は、まあ、全て読み上げることはできないんですけれども、あのファンだということが書かれています。はい、ありがとうございます。いや、あの同世代ですから、やっぱりあの競争する相手だったはずなんですよね、はい、デビューを、うん、はい、だけどもあの全く知らずにあの飛鳥さんの漫画を読んで、いや、なんかすでにこの人が好きになってしまう。ありがとうございます。っていうより先輩な感じです。いやいや、ずっと漫画家やれなかったのが残念でございます。いやいや、そんなことはないですよね。今もあの書いたりされてるわけですけど。いや、でも途中は全然やってないんですよ。はい、いや、あの飛鳥さんしかこのウィットに富んだっていう言葉がぴったりな漫画を描かれる人ってなかなかいなくて。いや、今書いてるのはちょっと違うかもしれないです。いやいや、
そういう今どうかとかじゃなくて、当時そうだったんですよね。珍しい感じでした。ありがとうございます。なんかあんまり何も考えてなかったですけどそれがすごいですよね。もし本当に何も考えていらっしゃらなかったとしたら、そうですね、なんかね、やっぱり他の人と違う感じっていうのを目指してらしたんですか。いやそんなことは何も考えてないすっと変えたらこうなったっていう感じですか。そうだからなんか途中全然書けなくなっちゃって、そういうこう自分で決めて書くとかじゃないんですよね。ページを与えられるっていう感じですか。そういうことじゃなくて、書きたいって思うのが、はい、どうして書くとかじゃなくて、本当に書きたい時じゃないと書けないんです。はいはい、宮先生なんかはちゃんとコントロールできているような感じがいやいやいや楽しいなと思ったんですけど、だからできないんですよね。まあそうですね、私もまだ若い時期はひねり出すって感じでしたね。あ、でも出せるんだからいいね出せないんですもん、何しろ。でもだからもう何も考えてないです。もう才能に導かれて生まれていたっていう感じなんですね。そういう意味でもないんですけど、本当に何も考えてないなかったですね。ちょっと気になったのが、こういう接点があるっていうのを知ってすごく、びっくりして面白いなって思ったんですけど、こういう解説文を書かれたなんかきっかけってお二人とも覚えていらっしゃいますか。これはどこの本でしたっけ。新書館ですね。新書館だったら、新書館つながりでっていうか、そこで仕事をしたりしているので、はい、飛鳥幸子さんをご存知ならばっていうことで頼まれたんだと思います。きっかけがどうだったかはもう覚えてないんですけど、はい、私はコウモリ男爵なら喜んで。ありがとうございます。よくわかってる気で書いたという感じがします。ちなみに本ではこういうふうにつながっていらっしゃったりするんですけれども、実際お会いになったりするご親交って生まれていましたか。いや、最初に 2回ぐらいお会いしただけだったり、はい、なんかパーティーとかでしたっけ。いえ、どっかで会って、はい、お家に誘われたと思いますけどどこのうち、どこだろう、萩尾先生と一緒に住んでる、大泉サロンですね。大泉サロンにいらっしゃいませんかっていうふうに言った。そうですね、ね、若い時ですね。ネームを見せられたりとか、はい、ネームというかこれが書きたくてって。はいはいはい、そういうお話をして、いや私全然なんていうの、そんなに昔から飛鳥先生と多分結構前で、あれがあんまりなくて。あ、そうですよね、はい、たくさんいらしてるでしょうから。もうかなり交流がある中で、いろんな漫画家さんが来られていて、はい、飛鳥先生も、はい、来られていたっていうことはですね、はい、そこってだからそんなにはあまりしょっちゅうお会いするとかっていうことは全然あんまりお話ししてないですよね。ですね、多分、はい、だからだと思うんですけど、はい、でも滝宮先生ももちろんそうでしたし、飛鳥先生も、お互いの作品はちゃんと読んでいた。作品さえ知ってればいいなってしまうんですよね。だからこんなそんなに親しくしていないにもかかわらず親しげな文章を書かせていただいて、本当に。あ、いえいえ、とんでもないです、ありがとうございます。作品でつながっているっていうのがよく伝わってきました、はい、でちなみに滝宮先生は飛鳥先生の作品で一番お好きな作品はコウモリ男爵ですか、やっぱり、ね、はい、ありがとうございます、はい、スタイルも大好きだったし、なんていうのかな、主人公と
ヒロインとの、やり取りなんかもなんかこう適度に大人で、適度になんかなんて言ったらいいんでしょうね、しつこくないそれがすごく大好き、はいはい、あ、私は竹宮先生のセクシーないやいやいや、はい、でもちょっと恥ずかしい時もありますそうなんですよ、私ぐらいの年だったらきっとこれは読めない人が多いだろうなって思いながら書いてました。ああそうですか、はい、10歳ぐらい下の人だったら大丈夫だろうけどという感じでしたね。あの、ビジネスの、はい、今の、はい、ごめんなさい、はい、本当に近所の方とかで、ね、ダメな人がいたりしますこれは読めないみたいな、あそうですかそんなあの話もあったんですね。じゃあちなみに飛鳥先生はあの竹宮先生の作品で一番お好きっていうのはどの作品ですか？主人公がなんかセクシーですよね。あでもどの作品でも確かにちょっとこう色気があってそういう魅力がある、色気というかすごく魅力があるじゃないですか確かに、はい、もうこれもそういう感じなんですかねなのでやっぱ主人公ですかね、キャラクターに魅力を感じていらっしゃったんですね。そうですね、はい、すいません、ちょっと自分の趣味としては幼すぎるけどあ、はいはい、大人じゃないってことです。あ、でも少年の魅力というか、はい、すごいと思いました。普段は少年にはそれほど魅力を感じないけど、竹宮先生の作品であれば少年もみたいな、はい、感じですね。言ってしまったら身も蓋もないような。ありがとうございます。でちょっと次気になったのが飛鳥先生はサスペンス、アクション、SFなど、そして竹宮先生は SF と音楽同性愛などと、それまでの少女漫画では、お二人がデビューされるまでの少女漫画ではあまり取り上げていなかった題材をテーマにされた作品も多いですが、あえてこのようなテーマを選ばれた理由がありますか？飛鳥先生からお願いします。とかですか、あとかミステリーとか。はい、そうですね、SF とかサスペンスとかアクション、飛鳥先生がデビューされるまでの少女漫画ではそれほどよく取り上げられるテーマではなかったと思うんですけれども、こういった少しその、当時としては珍しかった題材を選ばれた理由はありますか？いや好きだったからっていうだけですね。 SF としても、はい、SF はですね、構成、自分まともに話作れなかったんで、おとぎ話みたいに何でも OK みたいなところが好きだったんじゃないかなと思います。今にしてみればリアリティのなさが構成力があればもうちょっとちゃんとしたドラマが作れたかもしれませんけど、もう十分もう素敵すぎるドラマなんですけど、そういう、でもご自身ではそういうふうに思われていた。そうですね、ちょっと、ね、はい、関してはそうかなと思います、はい、竹宮先生はいかがでしょうか？そうですね、私も、なんて言うんでしょう、私の一世代上の石ノ森先生たちっていうのがやっぱり SF 漫画っていうものを紹介してくれたわけなんですけど、ファンになるとやっぱりそういうものを真似してみたいになるんですよね。で、SF もそんなになんていうのかな、自分が書く前にたくさん読んでたかっていうと、勉強できてたかっていうとそんなことはないんですけど、アシモフとかそういうものはその当時でも正統派の SF でしたけど、それを読んで勉強中だったんですよね。でそれを実際に書いてみたい。で、読者はきっとまだ知らない、ことを、今自分の読者である人たちに見せたいなと出来が良くなくても見せたいっていうんですかね、そういう意欲があったかな。そういうのは感じます、うん、私から、は
それで、まあ、SF の話が出てきたんですけれども、今画面に映しているような、SF 漫画共作大全集という、まあ、本があって、ここにも竹宮先生と、まあ、飛鳥先生のお名前が並んでいて、あ、これはと思って少しピックアップしてきたんですけれども、まあ、竹宮先生は漫画家になられる前から SF がお好きだったっていうようなことだと思うんですけど、飛鳥先生もやっぱり昔から SF の作品は読まれたり見られたりしていましたか？ああ、そうですね、SF マガジンとかが好きでした。はい、それで発想は自由なんでお話作りやすいかなと思いました。確かに、まあ、事実に基づいてはいるんですけども、ファンタジーな部分もありますもん ね、はい、構成がガチガチ の、 恋愛ものとかそういうのは全然できないんですけどだからそうですね、ちょっと逃げのあるような SF っていいですよね。いやいや、もう恋愛ものが苦手なのであ、私もそうなんですよ、方向に行きたいっていう、はい、本当にガチガチのそれ少女漫画ってそうだじゃなかった？そうですもんね、何かあれば恋愛ものしかなくて。 そうですよ、その前は母子ものでしたかね。そうですね、それから、まあ、バレエとか、バレエとか交通漫画がオリンピックの時に入ってきて、はい、ちょっと増えましたけど。確かに1964年の東京オリンピックの時にアタックナンバーワンとかサイワー V とか、はい、生まれてましたね。確かに。でここでちょっとまあ、テーマの話になったのですいません、ツイッターからいただいた質問もちょっとお聞きしたいと思っています。ある方から、少女漫画で海外を舞台にするメリットや書きやすさなどはありますかっていう質問があったんですが、お二人とも海外を舞台にされた作品もあると思うので教えていただければと思います。はい、飛鳥先生からすいません、ごめんなさい、はい、うん、日本をあれがテーマにすると、はい、よかったからですよね。いや、日本を舞台にするもの、ストーリーは書けなかった当時。そう、はい、なんとなく別に、はい、今は逆に海外のが書けないですね。あ、やっぱリアリティを考えてしまうと、はい、うん、しか知ってることがないので、はい、というふうになってきました。だから、ね、時代の感じですよね、やっぱり。そうですね、はい、その時代だったんですよね、海外に憧れがある。あ、憧れが強くてあんまり知らない、はい、そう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 、だから自分の知ってることの方がちょっとは多いでしょうみたいなことで、いろいろ書けるというか。そうですよね、今本当に海外とかを、ね、舞台にしたら相当調べなきゃいけないだろうな。そうですよね、複雑に EU になったりしてヨーロッパも確かにやってますから。エルメスの道とかって大変じゃなかったでしょうか、竹宮先生。はい、何ですか？あ、エルメスの道なんか。エルメス、はい、エルメスの道は現代が舞台で、しかもブランドのいろいろっていうのをちゃんと書かなきゃいけないので、そう知らない。なんか気が遠くなりそう。はい、いや、銀座の街一つ書くのにも、なんていうんですかね、時代によってビルがあったりなかったりするので、このビルは何年にはないとかいうことも調べないといけないっていう。大変だったと思うんですけど。はい、大変です、そういうところは。まあ、一言で海外を舞台にすると言ってもまた時代によっても違いました。あとジャンルによっても気をつけないといけないところがちょっと違ってくるんですね、きっと。ね、はい、そういう点 SF なら何でもありだからまだ見たこともない世界なわけだから書きやすいんですよね、はい、ね、実際行って確かめられる人はもう一握りですもんね。そうですよね、はい、
例えば銃を確認しても調べなきゃいけないのに、うん、SF だったらなんかレーザービームとかなんとか適当なことでそれは確かに新しい武器を作ってしまう、ね、開けちゃうので、うん、それは楽かなと思いましたこう想像力で想像力を発揮できるまあ、スペースが残っているという意味ではすごくまあ、書きやすいジャンルだっていうお話ですね。でもう一つ追加からの質問をアレンジしたものなんですけれども、まあ、いろんなジャンルに挑戦してこられたお二人なんですけれども、今後書いてみたいと思われるテーマもしくはジャンルがありましたら教えてください。私今モンスターパニックを書いてますけど、まあ、そうですよね、はい、まあ、その類のなんか殺伐としたものが好きかもしれないそうなんですか。ああ私そういう性格だったみたいですすごいな、はい、いやそれはぜひ見てみたいと思います。できましたら無料で公開しますので。ああそうなんですか、はいはい、後ほど数ページ飛鳥先生から預かったファイルがございますので少しお見せします。まだまあ、オンライン書籍でも電子書籍でも出版はされていないので読んでいただけるチャンスはないと思うんですけど、少しだけお見せしてしまいます。すみません。で滝宮先生はいかがですか。まあ、今回久しぶりにエルメスの新版を出されたということなんですけれども、今後書いてみたいと思われるテーマがありましたらお話しください。まあ、つまんないことなんですけど、うちの犬が可愛いのでワンコの話を書いてみたい、はい、へえ。だから子供の漫画って、はい、私よく仕事で書いているんですけど、はい、その人が成長して大学生になって昔読みましたって言われるのがすごく楽しくて。あ、はい、小さい漫画も書かれてるんですか。はい、子供パニックとかっていうやっぱり犬と主人公の女の子の掛け合いみたいな、書いています。あ、そうなんです。すみません、私漫画界から離れてたんで全然。あ、いえいえ、だったかな、年代はちょっと分かんないんですけど、小学1年生とか。あ、そうなんですか。そうなんです。あ、それは拝見した。フルカラーで5ページずつとかっていう感じの。そうなんですか、はい、それは存じ上げなくて。いえいえいえ、そういうものをね書くのが楽しいので、はい、ネットで配信でいいからそういうものを書いてみたいなと思って。ああ、そうですよね。あ、犬派でいらっしゃるんですよね。いや、猫派なんです実は。そうなんですか。なかなか猫を飼うことができない、場所がね、結構危険なの、トビがいたりとか。あ、結構山の方なので怖いのでちょっと猫は離せないなっていう。あ、そうなんですか。でも以前は竹宮先生も猫を飼われてたことがあるんですね。はい、鎌倉では猫飼ってました。はい、実はちょうど、ツイッターから来た他の質問で、飛鳥先生猫をいっぱい飼っていらっしゃるので何匹飼っていらっしゃいますかっていう質問がありました。あ、はい、あ、すみません、今少し途切れたかもしれないです。あ、5匹です。あ、5匹ですね、はい。あ、5匹。竹宮先生は何匹ぐらい飼っていらっしゃったんですか。ですね、一時期 3匹猫がいたことがあります。で、それに加えて犬も1匹いてみたいな、七里ヶ浜動物園と呼んでいました。何、はい、うちのはみんなくせ者で大変なんです性格が違ってね、ゲイも違うし飛鳥先生のご自宅に取材に行かせていただいたときに、私猫ちゃんたちにチュールをあげる仕事を担当したんですけど、これ仕事でいいのかなって思いながら、もう幸せの時間を過ごさせていただきました。訪問した方にはみんなチュールをうちの猫に入れてもらうことになってるんです、はい
もうあと何かこう言い訳を作ってあのお伺いしたいなと思ってあ、ぜひコロナが収束したらそうですね、はい、まあね、あの見られることがまたあるかも ね、はい、楽しみにしております。ちなみに飛鳥先生、今飼っているあの猫ちゃんたちはいつから飼われていらっしゃるんですか？10年、あのみんな保護猫で、はい、保護してきて、目に障害があったりとか、あと、まあ、年食ってたりとかで、里子に出せない子たちなんですよね。それで、徐々に増えてたって感じですかね、残ってた子も、ね。はい。なるほど。だから、とかはい、一気にとかじゃなくて、少しずつ、あの、売れ残ってしまって、しょうがなくて、一応うちにいます。誰か今からでも遅くないからもらってほしい。もらうっていう人がいたらあげます。あ、じゃあ、 あの全国の皆さん、もしご興味ありましたら、飛鳥先生にまた、はい、ご連絡ください。はい、よろしくお願いいたします。お願いします。そして、あのすみません、少し話があのそれてしまって申し訳ないんですけれども、飛鳥先生はあの1980年代頃からあのイラストレーターに転向されたのですが、何かきっかけがありましたか？きっかけって、もうそもそも描けなくなったのと、で、はい、描いてみないか、あのイラストなんか全然興味もなかったんですけど、はい、書いてみないかっていうことがあって、書いてみたら何度書けるじゃないですかみたいなわけのわからない展開になりまして、はい、何なんでしょうかね。それで今に至るまで、なんとなくこれもまた書いてるんですけど、不思議ですよね。ああ、イラストのお仕事と漫画制作の、あの共通点もあったりしますか？そういう点の方が多いですかね。まあ、大量に描かなきゃいけないけど、イラスト少しで済むから好きみたいな。描くことにこう集中できる感じですかね。絵とは違うわけですよね。え、漫画の絵とは違いますね。はい、あ、もっとリアルな感じ。いえ、もっとなんていうかイラストです。シンプルな感じですか？キャラクターものとかを考えていただければ。ああ、はいはいはい、キャラ、あの。グッズに書いてあるような。そうですね。どっちかってそれもありますし、非常にリアルなのがあります。ちょうどあの飛鳥先生の方から、イラストのお仕事のサンプルもちょっといただいていますので、それをあの共有させていただきます。すいません、ちょっとイラストレーターになろうなんて思ってもみなかったです。もう偶然あのそういう機会が訪れたっていう感じでしょうか？そうですね、はい、感じです。今日はすみません、はい、あ、こういうあの、まあ、サンプルをいただいております。本当にあのイラストによってもすごくスタイルが全て違ってびっくりしたんですけれども、はい、あの右上の、はい、あぐら描いてる人は鬼滅の刃風に描いてくれって多少言われて、そういうあのオーダーが来るんですね。あ、たまに来ますね、はい、こちらですね、ヨガをしている人、はい、まあ、あのまんまじゃなくてそれら多少らしくみたいな感じですね。で、真ん中は、はい、コミ風、あ、ちょっとこうアメコミっぽい感じの、そうですね、はい、もう何でもありなんで、はい、あ、中には漫画もあったんですけれども、はい、ありますね。あのこれは漫画に近いので全く説明するっていうか、はい、これも長いですね。長くこういう絵でもやってます。他には先ほどお見せした、ま、あの本当にすごくリアルな、はい、イラストもあれば、ないっていうような、はい、もう本当我ながらすごいこういうのを大量生産してるなとか思いますけど、もうあの、まあ、飛鳥先生
の、 まあ、イラストのお仕事なんですけれども、教科書、女性誌、まあ、企業や官庁のパンフレット、単行本などのためのイラストとか漫画、ウェブアニメなどを制作されているということで、本当に活躍 の、 幅が広いなと思いました。いいですね、いろんなところで利用できる、そうですね、なんていろんなタイプが描けるっていうこと、はい、でも多分漫画が描きたいんだろうなと自分では思いますけどね、最近は。あ、漫画、はい、これも描きつつの、あ、はい、イラストのお仕事ってすごくペイがいいと思うので、私たちも食べられない頃はそういうものを描いたりしてました。あ、そうなんですか。私の絵は子供っぽいので、はい、っていうとなんて言うんでしょうね、スケッチブック、子供のスケッチブック、あ、そうなんですか、そういうの描いたり、はい、じゃあ滝宮先生も昔イラストの仕事をされたことがあるっていうことなんですね、はい、ちなみにいつ頃でしょうか。でも本当に新人の頃です。あ、そうなんですね、はい、全然存じ上げなかったです。シールのカットを書いたりとか、はい、でも他になんかいろんなところで、なんていうか交換とかされているのかな。この間はツイッターに流されてましたけど、シールの現物を持ってる人がいて、ものすごい昔なんですけど、いや、そんなの持ってる人がいるんだと思って、イラストの仕事はいいところはあれですよね、漫画より忙しくないところ、はい、そうですね、はい、締め切りなんかもすごく合理的な形 で、 そうです、時間がかなり自由になるところだ、はい、がいいかなとは思うんですけど、違いなんですよね、そうですよね、それがこう漫画みたいにこう理不尽な漫画はすごいですよね、重労働で本当に、はい、先生タフなんじゃないですか、私あんな量はとても書けないむちゃくちゃな時間配分で仕事してましたよね。でそういう風になってももう何ともしようがないので、漫画ってそういう意味では理不尽な仕事だなって思いますね。なんかこう一点単価にすると安いんですよね、ものすごくそうですよね、たくさん細かく割にはそうなんですよね、ものと違いを考えるとすごい、ほら人気で増刷とかいろいろあるから、もうイラストレーターとは違いますよやっぱりいやいや、売れるから、うん、でもお二人ともイラストの仕事を、まあ、経験されたことがあって、また漫画も書かれている、もしくは書かれたことがあるっていうのがすごくまた意外の共通点だなって今思いました。で、まあ、このようにまあ、イラストの仕事は皆さんもご存知の通り、大体クライアントさんがいらっしゃるんですよね。で、まあ、クライアントのニーズに合わせて仕事をされるわけなんですけれども、実は、まあ、滝宮先生は長年文章では理解しにくい情報を、漫画の機能を書いて書く機能漫画、もしくは実用漫画と呼ばれる漫画の研究にも力を入れてこられました。滝宮先生ご本人も、ちょうど先ほど話が出ていたまあ、エルメスから依頼を受けて書かれたエルメスの道など、機能漫画の制作にも関わってこられました。で、まあ、このようなご経験があることもお二人の共通点だと思うんですけれども、実用系の漫画やイラスト制作と一般的な漫画やイラストの制作はどのように違うのか、なのでクライアントがちゃんと存在している場合と、クライアントが、まあ、いても出版社みたいにこう割と漫画家が一人で決められる、まあ、ことが多い、漫画やイラスト制作はどのように違うのか、ちょっとお伺いしたいと思います。飛鳥先生からお願いします。実用漫画と普通の漫画の違いですか、はい、そうですね、もしくはイラストでも問題ないです。イラストに関してはもうクライアントしかいないので、はい、自分一人で描いてもあんま無理かな、まあ、そうなったら芸術的な絵です、はい、
になっちゃうんですけど、実用漫画の場合はクライアントが全てで、漫画の場合はですね、自分自身がクライアントですかね。確かに。その気持ちを人にどうやって伝えるかっていうところですかね。はい。うん、自分自身がクライアントっていうのがすごく、あ、なるほどって今思ったんですけれども、竹宮先生はいかがですか？そうですね、私はその完全にクライアントにその頼まれた形で、答えるっていうような、須賀先生が書いてるようなイラストの仕事はまだそれほどしていないので、そこまでわからないかと思うんですけど、まあ、エルメスのお仕事なんかは書く内容に関してはそうですね、説明をどのような言葉でするかとか、はい、そういうことをクライアントの方からこの言い回しは避けてほしいとかっていう言葉のチェックみたいなのが結構あるんですね。 でも私としては、まあ、エルメスを書いている間楽しくないと、漫画ってページが多いですから結構最初から最後までなんていうかモチベーションを保たなきゃいけないんですよね。なのでクライアントの一人に自分が入るっていう感じでしょうか、うん、でそういう形で書くのが一番楽しいかな、うん、で、ここから注文があったら私としては漫画家としてここはこうではいけないっていうことをちゃんと主張するっていうか、クライアントの一人なので私も、はい、ですよね、自分自身の それは確かにそうです。はい、あまり自分がないとつまらないですよね。そうですよね、つまらなくならないように言わぬ、本当にその場限りの小さなカットだったらそれでも流せるかもしれないんですけど、やっぱりたくさんのページってちょっと難しいですよね。自身の感情とか入れないと、はい、ダメですよね。そうですね、はい、確かにまあ、クライアントから言われてただ書くんじゃなくて、漫画家の目を通して漫画家の視点を加えてそれを漫画の形にするっていうのが今すごくしっくりきて、あ、なるほどなって思いました。形にする部分は、まあ、はい、しか責任を持てないので、確かに、はい、大事なとこだと思うんですよね。はい、で飛鳥先生のところにお伺いしたときに、実は実用漫画の竹宮先生が実用漫画 のことをすごく重要に思っていらっしゃるっていう話をして、飛鳥先生もすごく必要だと思いますっていう話を言ってくださったんですけれども、漫画、実用漫画っていうものが、まあ、世の中でいろいろ最近特に使われていると思うんですが、漫画だからできること の意味というのは何でしょうか、飛鳥先生。実用漫画ですか。はい、まあ、分かりやすいっていうのが一番ですよね。はい、あとはそうですね、漫画は手元に置いて見れる、私映像で見せられるより漫画で見た方が分かりやすいような気がします。うん、で実際クライアント の依頼を受けて漫画を、まあ、実用漫画に近いような形で先ほど書かれた作品も出ていたんですけれども、逆に実用漫画を描くときの難しさって考えられた感じられたことがありますか。実用漫画はですね、はい、そのことに深く考えないで専門家になると逆に描けないなと思いました。あ、分かってる、はい、その時その原稿とか見てると、はい、この人分かってるから全然説明もなしに出してくるんだなと思うって、はい、すごい素人の視線が大事かなと思いました。それが分からないじゃないですか、普通分かってる人が出してくることって、はい、前提となっちゃってるので誰もが知ってると思ってるから、はい、だからそういうことになっちゃいけないなと思いました。あ、です、今竹宮先生がすごくうなずいていらっしゃったんですけれど、先生も似たようなことを感じられたことがありますか。ね、大学にいたからっていうのもありますけど、はい、理化学系の人たちと会うことが
多くて、私が宇宙好きなもんで、そういう方々と親交があるんですよね。でそこでやっぱりいろいろな物事を説明しようとするときに、やっぱり分かってるから言わないことがものすごく多くて、そう、なんか基本的な言葉でも、そうなんですよ、それをどういうことなのか言ってくれないと困るみたいな。そうなんですよ、太陽フレアがねって言って、太陽のフレアいきなり説明始めるんだけど、いやフレア知らないと思いますしみたいな。そのよく知ってることと素人の気持ちが一緒になってたらいいんですけど、なんか世の中割合そうじゃないことが多いので、できるならば噛み砕いて書きたいなとは思いますけど。そうですね、だから自分が専門家になっちゃったら本当にダメなんだと思います。そうですよね、だからたくさんある資料を自分が読んで、一般人だったらここまでだったら分かるかなっていうところで勝負しないといけないので。で漫画って多分実用漫画ってそうだと思うので、うん、図形にしてみたりとか、グラフにしてみたりとか、どっちかというと私、実用といってもエルメスの道のような形じゃなくて、それ抽象的な分かりやすく見せるみたいな経済的なことが多いので、だからその経済のイメージかな、うん、それで表すことが多いんで特に思います、うん、なんかインターネットの仕組みとか、うん、サーチの言葉が何たらかんたらとかなんかそういうのを図とか抽象的なものに当てはまることが多くて、うん、どっちか言うとそれで思いました、うん、どっちが大変って言ってもリアルなものを調べるのも大変だなと思いますけどエルメスの道みたいに本当になんか場所だけでも調べるの大変です。そうですよね、はい、絶対やりたくないと思う、うん、まず漫画家が理解して、それを読者、まあ、素人の読者が分かるような形で翻訳するのかもしれないなって今お二人の話を聞きながら思いました。だから生地知らない方がいいんです。そう、だからこれなら分かるかなっていうことをチョイスする役割ですよね。そうですね、普通の人に向かって、うんうん、分かりやすく説明するっていう感じで、だからその時わからないことは自分で調べてから投げかけるみたいな。そうですね、調べてそれも咀嚼して簡単にして、簡単にするという感じですよね、いつも。だから結構大変っちゃ大変なんですよね。普通の漫画描くよりは時間がかかりますね、やっぱりね。ああ、でも私普通の漫画描くのも時間かかるから分かんないですよね普通の漫画自分勝手だからなあ早いなって、いざ本当に描けるときはすごく早く描ける。いいですね。私昔からダメだったんですよ。だからあんまり商業ペースには乗らないタイプなんで。うん、そうですか。そうなんですね、ずっと考えないと出ないタイプなの、うん、まあ、そのウィットに富んだお話なんていうのは、うん、やっぱり漫画で構成するのすごく難しいような気がします。わかんないんですけど、書き方が全然理性的な書き方してない、普通にネームをちゃんと作ってじゃなくて一、うん、つをきちっと作ったら次みたいな、うんうんうん、ことになっちゃってるんで、商業ペースには乗りませんね。週刊誌時代でしたもんね。確かに、はい、週刊誌の少女漫画、確かに週刊誌の少女漫画誌が存在してた時の連載を持っていらっしゃったので、いやもう週にそんなにずっと書かれることは本当大変なお仕事だったと思います。新谷先生の方が大変だったんじゃないですか。締め切り終わった後 1日だけ自由みたいな感じでしたね。ですよね。しかもなんかページ数が多かったり
結構増えていきましたよね。最初は18ページぐらい、16ページぐらい。そうですね、15ページぐらいだった気がします、最初は。はい、それが18とか20とかになって、ね、はい、ね、100ページ読み切りなんて平気であったし、今もあるんでしょうか無人でしょ先宮先生があのイラストのお仕事はあの合理的な締め切りがあるっておっしゃってたんですけど、もう非合理的な締め切りですよね、漫画は。はい、そうですよね、私は同じように待ってるから、15ページだろうと20ページだろうと同じ時間ですよね。ねえ、本当に私もあんな奴隷労働嫌やと思って本当にそうでしたよ、うん、でもまあ、お二人 の, あの、まあ、お仕事はもちろん本当に大変だったと思いますけど、まあ、そのおかげでファンはいろいろ楽しませていただいたんだと思います。ありがとうございますであの、まあ、デジタルの作画の話も先ほど少し話が出てたんですけれども、実はデジタルの作画も、まあ、お二人 の, あの一つの共通点としてあの、まあ、私は考えていました。飛鳥先生はあのイラストのお仕事をされるときはもちろん、またあの最近あの漫画を描かれているという話をあのされたんですけれども、すべてデジタルツールをあの使われているんですね。またあの滝宮先生もエルメスの道の新版に新しく加えられた63ページの続編漫画を、デジタルで描かれました。であの漫画や絵 の, あの、まあ、制作過程においてもあのおいてあんまり詳しくない方もいらっしゃるかもしれないので、使われているデジタルツール、まあ、あのなんて言えばいいですか、プログラムをあの少し説明していただいて、どの流れであの書かれているのかあのご説明いただければと思います。竹宮先生からお願いします。私はその初めてであるにもかかわらず、その1年間で慣れなきゃいけないっていうのもあったので、できるだけその触れている機会が多い方がいいと思って、ネームを作るところからもうデジタルで一体紙を使っていません。はいはい、でそのネームをあの OK されたら、下書きを作っていくと、はい、ほとんどあのなんていうんですかね、普通の紙で何か書いたっていうものはありません。あ、じゃあもう最初のネーム段階から、下書き、あとペン入れ、あと仕上げまで全てフルでデジタルで。フルデジタルでやるっていうことを、はい、まあ心に決めてやったっていう感じですね。そうなんですね。あの補足しておくと、漫画家さんによってはデジタルで書かれる方でもあの、まあ、下書きとかペン入れまではあの手書きでされて、後半の仕上げだけをあのデジタルで行う方もいらっしゃるので、はい、今、あの、はい、あ、すみません、はいはい、猫ちゃんがもう、はい、あのもう乱入してほしいなってずっと思ってたので、もう見事にしてもらって本当嬉しい。おりました、猫の顔見ながらすごいです、綺麗な毛並みの猫ちゃんですね。おい、見えないんだよお前はい、あのあ、すみません、もうこの状態でも全然問題ないので、あの飛鳥先生にもお聞きしたいと思うんですが、飛鳥先生はあの、まあ、イラストを描かれるとき、どのようなツールを使われているんですか？最初はですね、はい、20年以上前は、一応紙に書いて、はい、にして、あとイラストレーターのデータにしてました。ああ、そうだったんですね。あの昔は、はい、あのウェブがすっごく遅かったんですよね、メールとか。はい、だからあの重いデータは乗らなくて、あのすいません、なんか専門的な話になるんですけど、はい、イラストレーターのストリームラインっていうので、あのトレースするような感じですね。あ、でいられのデータにして、はい、メールに添付してひたすら送ってました、はい、で早くなったんで、はい、あのインターネットは、それから、はい、まずはコミックスタジオを使い始めて、はい、次がクリップスタジオですね。はい、そうですね。はい、あ、竹宮先生もクリスタですか？クリスタです。はい。コミスタ、ただその頃は
まだ液タブではなかったので、はい、板タブで普通のタブレットで書くというのが非常に不便だったので、あまり使ってはいなかったんですけど、はい、液タブにしてからもう完全フルデジタルになってます。さっきから何もかも、しかも漫画はどうせネーム書かないからそのまんま直に貼ってます、はい、もう相当ですね、なるのは7、8年ぐらい前から。ああ、もうそのいろんなツールが変わったり、またまあ世の中の絵の制作システムが変わっていく過程を経験されたっていう感じですね。そうですね、はい、はい、でまあ、これはツイッターからの質問をアレンジしたものなんですけれども、アナログから、まあ、デジタルに移行したきっかけなどはありますか？竹宮先生からお願いします。私はですね、本当にこの仕事、エルメスの仕事まではほとんどやってなかったんですね。ファミコンスターの時にもちょっと書きましたが、1ページだけで終わってしまいました、はい、トーン処理が早いのはよく分かったんですけど、やっぱりペンでその何て言うんですかね、自分の絵を描くっていうことがなかなかそのツルツルしててうまくできないですよね。でしょうがないから、しばらく待ったらそういうことが制御できるようになるんではないかと想像してしばらくほっといてしまったんですね。だからその後発展していくまで、なんていうかクリスタ使うっていうことがなかったんですけど、うん、今度クリスタ使ってやってみたらそんなに不自由は感じなかったんです。ですよね。やっぱりこう滑る感じとかがうまく制御されてるような。あれ保護シートを貼るともっといいっていう話ですね。紙のタッチに似たものもあるそうなの。ありますけど、はい、すっごい芯が削れました。私それは聞きました本当になんかペン先がっていうかどんどん削れるんですよ。ペンの先がどんどん減るらしいんです。それでしょうがないから貼り替えて1回やったのに貼り替えて、ユウさんが持ってた iPad の、あ、はい、書き心地が良かったんですよ、ね、うん、そう、今 iPad の、はい、書き心地がいいっていう話は聞きました。そのペーパーライクの、あ、そうですね、フィルムをこう貼ったらちょっと紙みたいなザラザラした感じになる。で、私これだと思って買い替えたんですよ私もそれ聞いてちょっと iPad を買おうかな。iPad じゃなくてその保護シートを。あ、シートね、はい、ペーパーランクの、はい、メーカーが多分こんな多分違うのかも。すごい削れてしまって、ね、はい、また剥がしてやり直しました。いいのかもしれないですね、うん、はい、なんかそんないろいろまだクリスタ友達ですかに聞いたりしてるところなので、はい、まだまだ掘ってみなければわからないかなと思う。そうですね、はい、まあで、ごめんなさい、そのおかげで逆に言うとフォトショップの中でとかイラストレーターの中でとかっていう描画もなんていうかもうそのデジタルでやるようになりました、はい、それだけなんですか。抵抗があってやんなかったんですけど、はい、これはいいですねはい、フォトショップで絵を直したりとかね、そういうことも今回して、絵の修正とか、はい、そうですね、なんかエルメスに頼まれたんですけど、ポスターを作るので、実際に漫画の中に出ている絵をなんていうのかな、吹き出しで隠れている部分に言われたんですよ。はい、でそれを吹き出すってことですか。はい、それが自由にできたので。あ、でもあれをすぐ使えるようになられるとはすごいですよねいやいやいや
そんなすぐっていうほどでもないんですけど、だから本当だったらね、63ページ書くのって、まあ、2ヶ月もあったら普通の、あの、まあ、普通だったら、はい、でもやっぱり1年ぐらいもらわないとできないなと思って、はい、最初から始めました。素晴らしい。いやいやいや、そんな短い間でなかなかできないんですよ。うん、やっぱり63ページあるから、もう したいことが次々出てきてしまうので、でもうあの何とかしてそれをやらせるんだみたいな感じですかね。機械にやらせる。特にあの少女漫画って変形、あ、少女漫画じゃ なくても変形ゴマって作りそうですよね。はいはい、ないですか、クリスマスって特に。はい、そうですね。はい、あれめんどくさいですよね。こうしたらうまくいくのかなと思いながら、あの一本線だけになったりね、あのコマを素直にあのなんていうか二本線で綺麗に区切ってあるんであれば何の問題もないですよね。はい、漫画封じしようと思うと、もう変形コマ使うのやめました。いや本当にそういうのが苦労でしたね。紙だったらすぐできるのにね。はいはい、それをどうやってごまかしてこの機械を騙してやってしまうかみたいな感じですかね。はい、少女漫画描かれる方は大変なんじゃないでしょうかね。そうですよね。だから多分その仕上げだけにする方の方が多いんじゃないかなっていうかもしれないですね。でもすっごい便利で、私は、はい、私も便利だとは思うので、扱いさえできればすごくあの周りは汚れないし。そうですよね。はい、あの絵を描いた後って大変でしょ、やっぱり実際にアナログで描く。忘れてしまいました。消しゴムのカスとか、ね、あのトーン あのちょっとしたあの切れたものとかありますよね。トーンの切れ端がね、服について、はい、靴下にはつくわで。本当に。いや、昔そうだったなとか思い出してました。なんかあるあるですね。はい、でも、はい、飛鳥さん、あ、すいません。はい、あれ、飛鳥先生が今おっしゃってたんですけど、あの竹宮先生もうすぐにこう使われていてすごいっていう話をされたんですが、私はあのもう第三者としてお二人と話をしてたら、なんでここまであの、まあ、パソコンのこととかインターネットのこととかよくご存知で、あの飛鳥先生も竹宮先生も SNS などももうすごくよく使いこなされているので、あの、まあ、恥ずかしい話なんですけど、多分多分っていうかもう竹宮先生が京都にいらっしゃった時はもし知らないことがあったら竹宮先生聞こうと思ってたりしてたんですね。で、あのこのようにあの機械にお詳しいっていうのは何か昔からあのお好きだったんですかね。単にあのゲームとかが好きだったからじゃないでしょうか。パソコン買われたのはいつ頃ですか。パソコン買われたのはいつ頃ですか、初めて。パソコンは20、あの Windows、 ん Windows95 が流行った頃のちょっと後ぐらいですかね。Mac、はいはい、のパフォーマーでしたね。うんうんうん、なるほど。私はとにかくその機械が何かできるっていうことがすごく好きで、あ、そうなんですか。SF が好きっていうことにもまあつながっていくんだと思うんですけど、この子は一体何ができるのっていうことにすごく興味があって、あのナビっていうタッチでねあの使えるあの小さなパソコンがあったんです。あ、そうなんですか。そういうものもあの使ってみたり、家の中にあの自分一人しかいないのにたくさんパソコンがあるみたいな感じだったんです。あ、そうなんですか。じゃあやっぱり買われる方は昔から。あ、そうですね。でもスキャーナーとかあのそういう大掛かりなものを入れて使い始めたのは93年ぐらいなんです。うん、でも早いじゃないですか。いや、それぐらいの時から一応あっていろんな不便を感じながらあのすぐ固まるあのフォトショーを使いながらやってました。それはすごい。どうですかね。
うん、あ、じゃあスキャンして、はい、パソで加工してみたいな。そうですね、はい。でもまだまだパソコン連絡機ですよね。うん、だからパソコンで描いたカラーのイラストみたいなのを使って、テーマの結束っていう連載をやってる時だったんですけど、はい、結構不評を買ってました。たくさんが何でも仕事にして使っちゃうんですよね。それが厚かましいなと自分でも思うんですけど。でもすごい。その頃のパソコンってどんなやつですか？その頃のはアップルコンピューターなんですけど。運が早かったですよね。そうですね。何のタイプだったかな、もう忘れてしまってますけど。はい。じゃあ相当高価だったんじゃないでしょうか？そうですね、高価ですね。はあ、だからなんか唯一の趣味みたいに。あ、でも昔のパソコンってどんなもんだったんでしょう。いやいや、もう本当にね、複雑なイラストレーターで、例えばなんていうか、曲がる線を描けるために、曲線ね、はい、曲げられる、はい、それだけで絵を描いてみようと思ったんです。私あれが嫌いで、はい、美術曲線全然好きじゃない。美術曲線ね、はいはい、いや、それでも今回の背景描くのに使いましたよ。あ、そうですか。はい、船を描くのにどうしても曲線が必要だし、はい、うん、機械的なものを描くのには適してますよね。そうなんですよね。はい。綺麗な線が何も定規なくても描けるんだっていうのがすごい感動でした。あ、そうですよね。はい。でも私曲線定規がクリスタで使える方法がまだ分かんなくて、雲形定規を画面に当てて使ってたこと。もう最低とか思いましたけど。線で描くととっても楽でしたよ。ああ、はい、2点をつないで、でそうなんですけど、伸ばせばいいだけ。そうなんですよね、曲線がすごく描ける。あ、クリスタのなんか曲線定規が使いにくいんですよ。なかなか使いこなせなくて、でも最近は雲形液タブの上に雲形乗せて。そうですね、それもできるんだなって私思いました。定規を当ててペンで描けばいいだけっていうか。そうですよね、それもいいと思うんですよ。だからどっちも使いました。ああ、そうですよね。なかなか使いこなせないもんで、まだっていうか、うん、長いんですけど。でも先ほどクリップスタジオの話もそうだったんで、竹宮先生のクリップスタジオの話もそうだったんですけど、パソコンもやっとこの時代が竹宮先生が求められているレベルにこうなってきたっていう感じが今しました。はい、本当にエルメスさんとやり取りするのにもやっぱりこう資料とかそういうものを格納した場所があって、そこからいつでも取り出せるっていうこととかがすごく便利でしたね。ああ、そうですよね。前にそれを行った時は資料を積んどかないと、でしかもどこにあるか探すのは自分ですから、結構大変だったんですけど。そうですよね。それとか足りないものがあっても要求したらそこに入れといてくれるとか、そういうのが便利でした。はい、ごめんなさい。あ、大丈夫ですか。でも、もう お二人の話を聞きながら、私半分は分かって、半分は多分私の頭ではまだ理解できないこととかもあったんですけど、いや本当にもう一回やっぱり本当にお二人はおかしいなっていうのを思いました。で、先ほどの、デジタル作画の、話についてもう一つの質問なんですけれども、いろんなメリットについて今語ってくださったんですが、デジタル作画の、今の時点でもうちょっとこれはデメリットかもしれないなと思うところがあればお話しいただければと思います。飛鳥先生からお願いします。
デジタル作画ですか？はい。データは一発で消えるとこ。ああ、確かに、確かにそうですね。消えたらもうないですもんね。でもなくなりますから、それは。あと、デジタルでやるとしたら、はい、あれですよね、何か一つが故障すると、すごいできなくなってしまうと。はい。例えば、液タブの電源入らないとか、あ、ソフトの不具合があるとか、それだけでもできないじゃないですか。うん、3日ぐらい費やしちゃいますよね。そうですよね。怖くて、いろんなものが万全じゃないとできないんですよね。うん、で結構イラストの仕事って急ぎが多いんですよ。まあ、漫画も大変ですけど、でも明日収めるのに、ここで故障したらって思うと、ずっとしますよね。いや、はい。竹宮先生は、あ、ごめんなさい。はい。それは私も思います。だから、うちの中に本当に自分の体一つしかないんだけど、古くなったパソコンをみんな周りの人に与えて置いといてあるっていう感じですかね。で、私の目できなくなったら古いので、なんとか代替わりできるとか、ハードディスクをたくさん置いといて、いろんなところに保存してあるとか、ということもあります。ハードに、はい、電話あげてありますけど、でもそれもどうなるか分かんないし、うん、そうですね、絶対ではないですよね。そうですね、はい、でそれとか雷が多いんですよ。雷がひどいので、本当にパソコンつけておけなくなるから、ここで一旦クラウドに上げますみたいなことをやってました、途中。はい、危ないから。はい、だからエルメスの持っているストレージの中に入れてしまえば、なんていうか安全だろうということで、途中で何とか上げましたね。そういうことでもなければ不安でやっていけないんですよね。そうです。うち猫にハードディスク落とされたりとか。落としたらダメですよね。外付けのハードディスクを落とされたりとか、うん、今テープで固定してありますけど、それで壊されたりとか、はい、あとパソコンも壊されたし。この襲撃が、はい、またあるんですね。喧嘩して転げ回ってガーンってやったんですね。壊、うん、れたこともあるし、複数でいるとやっぱりそういうこともありますよね。そうですね、まあ、そういう不安はやっぱりいろいろあります。だから考えなきゃいけないことがデジタルとアナログでは違うかな、やっぱり。で、まあ、アナログもデジタルも 100% いいと言えるものはないけど、まあ、それぞれメリットとデメリットがあるということなんですね。あ、でもデータにほら場所を取らないっていうのが一番です。それはね、はい、確かに、はい、で、まあ、まあ、作業速度が速く進むことが多いというのも、うん、そうですね、はい、それはすごくいいし、直そうと思えばいつでも簡単に直せる。あ、それやっててたまにアナログ書くとコマンド Z を押したくなりません？そうそうそうですよね。もう聞くのかと思っちゃう。たいみたい。戻れないのがアナログなので。ですよね。それでおまけにペンタッチが荒くなるんですよ、たまにやると。アナログやるとガチャガチャ変えて、デジタルだといくらでも修正効くのに、うん、そうですね、それがないから、そういうつもりでやるって、ね、だから書くときの緊張感は全然違います。全然違いますよね、うん、全然緊張しないです、デジタルは。できるので、まあ、疲れないって言えば疲れないですよね。ですよね、うん、それでこのペンの鉛筆ペンなのにアナログの
これで消そうとするとか消しゴムになってるんで、はい、やり直しみたいなボタンをついないのに押してしまうっていう。あ、そうなんですよね。消しゴムっていう道具だったわと思うんですよねこれちなみにすみません、ちょっとお見せするのを今うっかりしてたんですけど、まあ、お二人のデジタル作画についていろいろお話しいただきましたが、すみません、こちらが飛鳥先生が現在作画制作されているエクソダスという作品で、こちらでデジタル作画をされているわけなんですね。飛鳥先生も最初からデジタル、フルデジタルで描かれてるんですよね。あ、はいはいはい、そうです、はい、そうです、はい、最近はもうフルデジタルです、はい、でそして竹宮先生の、すみません、少し少々お待ちください、先ほども申し上げた審判のエルメスの道に、デジタル、初めて竹宮先生がデジタル、作画でちょっとこう長いページを書かれた、ページがこちらになります。本の一部なんですけれども出版社 の、 ページに少し載っております。あ、ごめんなさい、ちょっと拡大が、スクリーントーンとか大変じゃありませんでした？スクリーントーン自体はそんなに大変ではないんですけど、エルメスの床タイルっていうのを作りました。さっきちょっと出てたんですけど、あ、これなんかはもう本当に銀座の街の、はい、なんか書くのを思うと気が遠くなる。そうなんですよ。書いたら書いたなりのこう味はあるんですけども、そこまでできる余裕はなかったので、こうアウライン化、あ、結構いいですね、はい、写真をライン化しました。あ、へえ、使ってみます今度。アウトライン化ですか？違う写真なんですけど、あ、こちらですね、はい、でこれはなんかトーンの中に入ってたものです。フリーのいろんな方が開発したトーンをたくさん使わせていただいてます。でこれはエルメスのスカーフの模様を実際のスカーフから上手に撮って、任せたんですけど、結構それは楽しかったですね。スキャンされたんですか？はい、あちらから四角の状態でデータをいただいて、あ、はい、でそれをちょっと歪めたりしながら、あ、はいはい、たんですけど、最初、あ、こちらにもあるんです。こちらもそうでしょうか？あ、そうです、はい、スカーフの、もう写真からですね、はい、こういうのができるっていうのがデジタルの大きな魅力でもありますね。絵を重ねたりすることが、はい、こういうの描いてたら大変ですよね。そうですね、前 の、 部分では描いてたんですよね。スカーフを全部アシスタントさんに頼んで描いてもらったんですけど、本当に細かい作業の好きな方がね、やってくださって、はい、でもすごく時間かかりますもんね。時間かかりますよね。はい、今回はそういうのが全部デジタルでやれたっていうことなんですけど、はい、そうなんですね、はい、すいません、こちらの話題でもう一つツイッターから質問が来ています。で実は原画ダッシュプロジェクトともつながるような話なんですけれども、今日のデジタル漫画作品における原画の意味と意義について教えていただければと思います。だから原画っていうものがアナログだと分かりやすいんですけれども、デジタルだと原画というのはどんな意味があるんでしょうか？竹宮先生からお願いします。そうですね、原画といっても印刷物になってしまうんですよね、デジタルだと。そうですね、はい、
どの部分を取っても下書きの部分を取ろうが どれにしても印刷物に必ずなってしまうっていうことが、まあ、やっぱりデジタル作業で のものになってしまう。だからそれを原画というのかって言われると手で描いたものでなければなかなか原画とは言いづらい。でペンだけ、ペン入れだけまでそのアナログでやってっていう人はそれが原画になるかと思うんですけど、はい、線画だけになってしまう、ね、はい、だからそのあたりが難しいところですね。だからこれか私は原画ダッシュっていうプロジェクトをやりながらむしろ過去の方々のものをずっとさせていただいてたんですけれども、なんていうかやっぱり原画の価値っていうのはまた別の意味で特別だなと思うの でこれまでの残された原画を大事にしていくべきじゃないかなって思ってます。デジタルで描くようになる前のものが原画だと私はやっぱり思うのでむしろデジタルで漫画が描かれるようになったからそれ以前のアナログ原画にさらに価値がついてきたっていうことです。はい、飛鳥先生いかがでしょうか。そこまであんまり考えてなかったです。便利な方に流れる人間なんでこれからもうアナログで描くことはありえない。そうですね、うん、それを言えば私だってそうなってしまうかもしれない、ね、でもう多分アナログで描くんだったらそれはいわゆる絵を描いてるタブローを描いてるっていう感じになるんじゃないかなと思いますね。そうですね、だからやっぱり原画っていうのは価値があるとは思います。確かに。でもやっぱりまあ、人前昔20年30年以上前だと漫画家さん、まあ、漫画家さんたちは違ったと思うんですけど、まあ、世の中的に漫画原画に対する、まあ、認識とかまあ、つけられる価値が今とはまた同じではなかったんですよね。それこそ数十年前だったら原画が捨てられたりもしてたと思うんですけれども、確かに原画の、まあ、価値って竹宮先生がおっしゃったように時代によって変わっていくものだなって今思いました。東浦先生なんかも原画出しもさせていただいてるんですけど本当に残ってる原画が少なくて。そうですね、そうなんですか。なんていうか少ない中から選ばせていただいた感じですよね。それが残念なんですけど。そうですよね。なんかそうやって傷んだりなくなったりしてしまうものだからこそ大事っていう気がしますね。はい、ですね。ところで後ろで寝てるのはワンちゃんですか。あ、ごめんなさい、寝ます。あ、ごめんなさい、うちのワンコです。あ、そうなんですか。もう一頭いるんですけどそっちがもうちょっと大きくて広いワンコです。この子もデブなんですよ。6キロある。5キロすごい。あ、6キロ。6キロあるんですか。すごいな。でもそれぐらいありそうな存在感です。あ、後ろ通ってた。もう猫もいて犬もいて本当幸せです。ありがとうございます。でもまあ、お話もあったと思うんですけど漫画ミュージアムでも原画の価値またデジタル時代の原画の意義についてまあ、考えを得ておりまして今までは、アナログ原画を、まあ、展示もしくは複製原画を展示原画雑誌を展示することが中心になっていたのですが今後もしかしたらオンラインで、まあ、制作デジタルで制作されてオンラインで出版されたものを作品を、展示にすることももしかしたら出てくるかもしれないと思うので今の話をちょっとさらにいろいろ考えてみたいと思います。ありがとうございます。で竹宮先生は まあ、竹宮先生も飛鳥先生も、今後アナログで書くことはないんじゃないかなっておっしゃってたんですけどそれは先生方だけじゃなくて他の作家においてもそうだと思われますか。
どうでしょうね。やっぱり便利なところだけを使いたいっていう人の方が多いんじゃないかと思うので、はい、千画ぐらいまでは、はい、書かれる人の方が多いんじゃないですか。もう本当に早いですから、書いた方がよっぽど早い。はい、そういうのが書いた方が早いんですか。なんていうかな、クリサスそのものの、そのインターフェースに慣れてないと、やっぱりどうしてもめんどくさくなって。あ、まあ。だから手で書く方が、なんていうの、そうです、ね、がちゃんと用意されていれば、その方が早いんじゃないですかね。紙を出してペンをつければいいだけだから。そうですよね。はい、私は遅いかもしれないと思って。そうですか。もしかしたら。いろいろ書くときに用心をしなければいけないから、そういう意味ではめんどくさいといえばめんどくさいので、気を使う、ね、ね、はい、そう、下絵とドレスして書くときのアナログは本当にライトテーブルで、はいはい、やらなきゃ、ね、道具をいろいろ入れ替えたりしなきゃいけない。そうですよね、はい、デジタル の, トレス機能ってすごく私は便利だと、うんうん、まあ、ぐちゃぐちゃでもまあ適当な線が、あ、上に書いてしまえばなんでか、やっぱアナログじゃ私は遅かったですからね。あ、まあ、ペンを使うのが早くないのであれば、私は荒っぽいんで早いんですよね。そういう意味では週刊誌時代だったので、そう、あの量をやられたっていうのはすごいですよね。いやいやいや、もう健康の、そうだから、健康の量も相当、ね、そうですね。なんかこう自分の足場を固めるのに必死でもう仕事しまくってましたから、早く仕事を固めたいみたいな。はい、まあ、アナログ作画でもデジタル作画でもどんな形の作画でも、やっぱり漫画を、まあ、描き続けるために、また漫画を描き続ける方がいらっしゃるっていうのは、まあ、それほどずっと読まれ続ける方もいるっていうことなんですけど、まあ、このように時代が変わって作画の方法などは変わっても、漫画の人気自体はそれほど、まあ、大きくは変わらないような気がします。で、ここで、もう一つツイッターからの質問なんですけれども、京都の、まあ、漫画ミュージアムなどで夢中になって漫画を読みふける子どもたちを見るにつけ、自分も含めてこれほど人を引きつける漫画文化に改めて驚かされます。ズバリ漫画の魅力について両先生のお考えをお聞かせくださいという質問がありました。はい、飛鳥先生からお願いします。漫画の魅力ですか。はい、はい、それはやっぱり物語性じゃないでしょうか。はい、映画を見るような感じで、あんまりそれ以上は、うん、なんだろう、書いててそうですもんね。映画的なものを考えますよね。でも一人 の, まあ、作家が書いているところがまた映画とはなんか違う魅力になって感じられることもあるんですかね。そうでしょうね。多分その人の人生観が出るので。はい。っていうか、今はそういうのしか書きたくないので、すいません、あんまりちゃんとした答えに。いえいえ、はい、ありがとうございます。竹宮先生はいかがでしょうか。そうですね、漫画の魅力っていうのはやっぱり吸引力だと思う。確かにみんなが座り込んでずっと没頭して読むことができる。で、それはどうしてそうなのかって皆さん聞く方が多いんですけど、そうでなければこの漫画界で生き残っていけないのでみんな必死でいかにして吸引力を高めるかっていうことを考えてると思うんですね。でももちろん物語性もあるし、コマの割り方の魅力であるとか、方法がそれぞれに違います。で、100人いたら100用だと言えると思いますので、で、そういうのをなんていうのかな、本当に簡単な形で簡便な形で
それこそ、安い値段で読める、そういうのがあの漫画が作ったベースだと思うんですけど、それがあの一番の魅力だと思います、はい、どこの誰でも入ることができる、それがいいことだと思います。吸引力ってのは確かですよね、はい、やっぱりそういう魅力がないとあの漫画の面白さはついていかないですよね。そうですね、はい、残っていけないんですよ本当に面白い漫画描けるかどうかっていう大変ですよね。私も途中で離れちゃったんで、あれよくわかりませんけど、いや、 やっぱりその理不尽な努力をしなきゃいけない、ね、そうそうそう、あの理不尽すぎてもうそれ続けてる方はすごいと思いました。私、うん、そうですね、それを続けていくっていうのは本当大変、暴れてるなんかあれ本当だでもあの、まあ、滝宮先生のお話を借りると、あの理不尽な努力なんですけど、まあ、一時期あの飛鳥先生はそういうあの漫画を描くことが少あのあんまり好きじゃなくなったっていう話をされて、であの、まあ、イラストの世界に入っていかれたんですけど、最近またあの描かれているっていう話もされたんですが、また描きたくなったっていうのは何か理由がありますか？でもまた謎なんですよ、わからないそういうことを言われても困るみたいなだって前はあの、ね、できない時ってネームすら書けないんですよ。だからあの多分これ努力したとか根性とかじゃないと思う。そういうことはちょっと思いなりません？なんか天分みたいなところが、うん、天分っていうか本当にあの漫画って自分の自発的なこうノリがないと、気分がないと、そう、そうですよね、なんか単に根性とか努力で、はい、じゃない、面白くないものしかできません、ね、そう単に機械的なものしかできませんよね、はい、要はそれですね、うん、何か光るものがなくなっちゃうんで、うん、そうですね、自分にとっての光るものが漫画の中になくなってしまう、書かなくなるんですけど、またなんかもし自分がこう書いてみたら楽しいかもしれないって思うようになる時が来るんですよね。まあそういうことで楽しくなりました、はい、それそういうものを見せてもらう方が多分、あ、そうですよね、はい、じゃあそういう方がいいに決まってますよね。だからもう本当に自分だけ の, あのお金はもらわないということで、うんうんうん、単にやりたいからやるっていう感じですね、うんうん、はい、本当は漫画の一番最初っていうのはそうだと思うんですよね。友達とかに見せて、そうですねやっぱりそれ職業になっちゃうとちょっと辛いものがあります、あります、はい、向いてる人と向いてない人があると思いますね。書けるなんていうのかな、キャパシティっていうものがあるから、そうですよね、漫画界のリズムが合わなくなってあの来て離れてしまうっていうのもあると思います。そうですよねもう初心に戻ってしまってるわけなんで、はい、いやもう本当に初心に戻るでいい年齢だと私は思ってますので、そうですよね。そういうところに戻って、あの書けるものを書きたいなと。そうです。私もそうなんです。はい、そうですね。まあ飛鳥先生ももちろんそうですし、滝宮先生もあの去年まではずっとあの京都大学あの清華大学であの教鞭を取られていて、まあ大学が先生を話してくれなかったわけなんですけど、やっとあの。はい、あの漫画が描ける時間があの、まあ、退職されて描ける時間があの出てきたので、あのファンの一人としては飛鳥先生も滝宮先生もこれからあの描いていかれるのかなって思いながらすごく喜んでいますありがとうございます。描けるか分かりませんいやもうこっそり祈っています描かれてたんですか？はい、大変ですよね。私もあんまり詳しいこと知らなかったんですけど、はい、もう20年間ほとんど書いてない。あ、そうなんですか、はい、それで、まあ、この間
そのエルメスの本から頼まれて書いたんだけど、はい、本当に書けるのかどうか自分でも自信はなかったんですけど、学生たちと一応やり取りしてますので、学生たちのネームを読んで、ここはこうした方がいいんじゃないだとか、そういうことはやってます。なので、書く方法を忘れないでは済んだのかなと。でも人を教えるって大変ですよねいや、まあ、学生たちの受け入れられるような教え方をちゃんとできてるのかなっていうのはやや心配ではありましたけど、はい、そういうところに向いてらっしゃるんですよねいや、そんな、まあ、もし漫画家にならなければ先生になる道だったかなと思っているんです。あ、それは素晴らしい、はい、人間どこに何があるか分かんないです。もう本当にそう思いましたでも本当に今日お二人 のお話を聞きながら、最初は漫画が大好きでキャリアをスタートされて漫画を描かれて、で途中、ちょっと時期は違ったんですけど、漫画とつながってるような、少し離れてるような世界もこう回られて、で最近また原点に戻られたっていうのがすごくいい話だなと思いながら聞いていました。今後のご活躍についてもちょっとお伺いしたいんですけれども、先に竹宮先生からお願いします。今後の予定、はい、予定で合ってないのでそれが楽しいなと思ってます、はい、まずはなんとかホームページを直さなきゃと思って、はい、それをなんか更新したいなと思ってるところです。一番近いことでは。そうですね。じゃあ、はい、最近エルメスの道が新版で出版されたんですけれども、他に今のところでは新刊のご予定は、ですね、読売新聞社の方で、はいはい、時代の証言者っていうなんか連載があったんですね。それ記者の方が書いてくださるものだったんですけど、はい、それのインタビューが結構余分にあるのでっていうことで、はい、それについての本を もう一度出すっていうことになりました。はい、はい、でも楽しみにしております。はい、はい、それとあと3月、はい、6月頃になるって言ったかな、こちら漫画ミュージアムの方で、はい、あれをやりましたよね。河野文雄さんと、はい、はい、対談をして、はい、面白かったっていうことで、なんか本になることになっていて、はい、その準備をしています。素晴らしいですね。いや、なんかいろいろなことをまだやってるっていうか、残ってるというかね、宿題みたいなものですね。私も同い年だからこれからですよ。いやいや、もうぜひいろいろしてくださいやってないことが多すぎたので飛鳥先生いかがですか。先ほどエクソダスをお書きになっているとおっしゃったんですけれども、はい、なんとかこう自分で発信していきたいと思って、はい、漫画なり、まあ漫画ですけど、はい、出版社とかに頼らず、もうそれだけですかね。あとはもうずっと同じような仕事を、はい、いつ頃公開されるという目処は何かございますか。今のところどうなんでしょう、わからない、ちょっと多忙すぎて他 のイラストのお仕事もありますもんね。そうですね、はい、猫養っていかなきゃいけないんで全くプレッシャーとかではないんですけど、待っておりますので、ごゆっくり続けていただければと思います。はい、ですみません、私の方からちょっと告知があるんですけれども、会場の皆様には後からもう少し詳しくお伝えしようと思うんですが、本日サイン本 の販売も予定されています。で、怪盗コウモリ男決定版怪盗コウモリ男爵、これ2年ぐらい前に出版された本なんですけれども、今回
飛鳥先生にご無理を申しまして、10冊サイン本をご用意いただきました。でその販売を後ほど行いたいと思っております。で飛鳥先生の本はこう書籍の形で紙の本の形で持っていらっしゃらない、もしくはもうどこに置いたかわからないっていう方もいらっしゃると思うんですけれども、電子版のコミックスもあるので、ガラスの靴だったり、あと最近か出版っていうか発信されているルナとかですね、エクソダスは今後とおっしゃっていたんですけれども、オンラインで読んでいただけるコミックスもあるので、ぜひ合わせてご確認いただければと思います。そして竹宮先生の場合はサイン本、こちらも先生に無料申しまして、50冊新刊っていうこともあってご用意させていただきました。でこちらについてもサイン本の販売を行いたいと思っております。で先ほども説明しましたが、こちらのエルメスの道は昔の吸盤に加えて63ページ新しく書き下ろしの漫画が収録されているバージョンになります。3月10日発売だったので、本当にもう暖かまだ暖かい出版されて間もない、本でございます。で前回忠津陽子先生と滝宮先生の対談の時にオンライン対談だったんですけれども、サイン本こちらの吾妻鏡を、ご用意いただきました。でこちらなんですけれども、もうすごくこう限られた数ではあるんですけれども、ごくわずか和田漫画ミュージアムのショップに残っているので、もしまだご購入いただいていない方でご興味のある方は覗いてみていただければと思います。はい。で最後に先生方にはファンの皆さんに一言ずつお願いできればと思います。まず飛鳥先生からお願いします。すいません、長いこと漫画描いてないのにファンでいていただいてとっても申し訳ないです。これからぜひよろしくお願いいたします。でも飛鳥先生のファンの皆さんは長いこと待っていた甲斐があったと最近思われていると思いますので、ツイッターでもいろいろコミュニケーションを取ってくださっていますし、また漫画も描いていただいているので本当に喜んでいらっしゃると思います。ありがとうございます。こちらこそありがとうございます。また竹宮先生も一言お願いします。この前の忠津先生の対談の時もですね、ネットに上がっているので、YouTube でしたっけ、で見られるようになっているということで、そのたくさん見ていただいた人の数がすごく多くて、多分そこには入りきらないぐらいの数になっていると思うんですね。だからネットの時代になって、そうやって視聴をしてくださる方がね、実際に聞きに来ていただく方の数よりも増えている時代なんだなっていうことをすごく思っています。 ですから私が原画ダッシュっていうイベントをやっていることで、プロジェクトをやっていることで、忠津先生とか飛鳥先生とか、私にとってもファンだった時代の方に出てきていただいてお話しいただくっていうのは、本当に皆さんですね、今は編集者になられている方々とかから飛鳥先生との対談も多分そうだと思いますけど、忠津先生のものを聞くことができて嬉しかったっていう方もたくさんおられます。でもう漫画を読まない年になってしまっている方がやっぱりちゃんと覚えていて、昔の連載とか覚えていらっしゃって、すごく良い感想を寄せていただけるので、本当に今はいい時代になったなと思っているところです。はい、本当に、はい、もう本当におっしゃってくださった通り、前回私たちも忠津先生と滝宮先生の対談はオンライン配信のみにして収録されたものが配信されたんですけれども、初日の閲覧数、アクセス数が初日だけで700件ぐらい一気にいって、
まあ、本当だったらまあ事情があってもしくはお仕事などで忙しくて来られない方でもオンラインで見ていただくことができたかもしれない、まあ、こういう形だからこそ実現できたのかもしれないと思ってすごくやりがいを感じました。もちろんその後もっとアクセス数がまあ、増えていったんですけれどもきっと竹宮先生のファンの方も飛鳥先生のファンの方々も皆様京都だったらちょっと遠くて行けないけどでも本当見たかったっていう機会がまあ、ある意味コロナのおかげでこういう形で実現できて良かったと思います。本当にありがとうございます。そして、すいませんこちら少しお見せしたいと思いますがはい、もう一つの原画展すいませんこれ少し昔の画像で4月6日までとなっているんですけれども会期、まあ、コロナで来ていただけなかった方々もいらっしゃると思い5月の10日までと会期を延長させていただきました。まだ間に合いますのでもしもう緊急事態宣言も解除されたしちょっと出かけてみてもいいかなって思われる方がいらっしゃったらまだ間に合いますので来ていただいて、まあ、飛鳥先生のまた他の出展作家の先生の作品をご覧いただいてそして先ほどお見せしたこちら のカフェラテもぜひよろしければご堪能ください。はい、まあ、引き続きもう数時間でもいいのでずっとお話を聞きたいところなんですけれども、もう時間が近づいてきたので、ここまでとさせていただきます。飛鳥先生、そして竹宮先生、本日は本当にありがとうございました。竹宮先生、ご健闘をお祈りしております。ありがとうございます。先生も連載頑張ってくださいね。そんな、ご連載ですよ。はい、楽しみに。ありがとうございます。はい、もうプレッシャーに感じられることは全くないんですけども、いろんな人が待っておりますので、ぜひよろしくお願いします。ありがとうございます。竹宮先生こそ本当に頑張って。いやもう本当にございます。最後の単行本と思いながら出しましたけど、はい、で、まあ、今回のイベントはご覧くださった会場の皆様もあとオンラインでご覧くださった皆様にとっても、まあ、お二人のキャリアや、まあ、意外な接点も含めてまあ、いろんなことが伺えるきっかけになったのではないかと思います。最後までご清聴いただきありがとうございました。ありがとうございました。ありがとうございました。うちの猫ともどもありがとうって言っております。後ろのワンちゃんもそうですね、寝てばっかりなんですけども、またこのようなご時世なのでお二人ともくれぐれもご健康にはお気をつけください。はい、ありがとうございます。ありがとうございます。では失礼します。失礼します。